ちゃ。こんにちは。なんだよその暗い挨拶。こんにちは。よし。今日はですね、飛ぶボール。はい。まあプロ野球でも飛ぶボール飛ぶボールって言われてるけど。ごめんなさい。飛ぶボールじゃないですか。いや違う、分かってるっつうんだよ。そっから持っていくっつうんだよ。もう一回お願いします。分かってる打ち合わせしてんだお前余計な、またリストられるよお前。いやいやもう余計なこと言うなお前。カットします。いやカットしなくていいよこの間違い、はい、いやあの飛ぶボールから今少年野球で流行ってるのは飛ぶバットね、こういうので、危険性があるというまあ話なんだけど、はい、例えばプロ野球でもさ見てると、はい、やっぱピッチャーライナーをよく当てるよね最近。ああ、はいはいはい、はい、で膝に当たったりだとかさ、はい、あれやっぱ反発係数があって、はい、それ以上やるともうそれに慣れてないとピッチャーライナーって反応できないんだよね。だからもう怪我がものすごくピッチャーに対して多くなる。はいはい、まあ野手もそうだけど、あのバックホームしてて、はい、至近距離でものすごい当たりが飛んでくると、はい、やっぱもう取れないとかね。で少年野球は飛ぶボールじゃなくて飛ぶバット使ってた、やっぱこう一緒なんだよね、はい、でピッチャーライナーだとかそういうものものすごい危険になってると思うんだよ。でましてや反応の悪い子供たちがあのそれをやってると、はい、ピッチャーライナーって多分取れないし体に当たる確率がものすごく高いよ、はいはい、だからこれはやっぱ少し考えるべきだね。これ事故になる前に、うん、もう骨折した、まあ、日本ハムの噂が打球をね、外の打球かな、あの外国人の、うん、膝の皿に当てて、はい、粉砕骨折みたいなのしたんだけど、やばやばいでしょ、はい、いやだからそれ考えるとやっぱプロはバットが飛ぶよね、はい、あのボールが飛ぶよね、はい、少年野球だったらバットが飛ぶって反発する力が強いっていう風になってくると、はい、やっぱ一緒のことだから、うん、ちょっと怖いよねそういう怪我っていうのが。そうですね。で子供は反応が悪いし、はい、まだまだね、はい、それ考えるとやっぱ危険度は相当増してると思う。確かに硬式とかのねボールなんかだったらめっちゃ硬いんで。めっちゃ硬いよ。そうですよね、危ないですよね。ちなみになんですけど、なんかピッチャーが投げる球で、まあ、160とかあるじゃないですか、うん、ライナーってもっと速いんですかやっぱ。いやもっと速くなるよね。芯で捉えた打球っていうのは200キロぐらい出てるとか。大体そのヒットが、はい、ヒットを平均すると150キロ以上ぐらいは出てるよね。ほー、150キロ以上越さないとヒットにならないとかさ、はい、まあもうそういう間を抜けていく打球、はい、そういう、まあ、データもあるんだけど、はい、まあポジショニングにもよるけど、はい、でも150キロ以上で出る打球を打てるようにすれば、はい、ヒットの本数も増えるということは数値で残ってるのね。なるほど。ということは、はい、いや160キロって言っても150キロでも、まあ、かなり速いからね。まあ、そうですね。しかも投げた後ですもんね、構えてる状態じゃなくて。そうそう。で 18.44 しかないんだから。確かに相当近いよ。 18.44 っていうのは、はい、プレートからホームベースまでだから、はい、それを足を踏み出して投げるわけだから。そうですね。 2,3 メートル前に行ってる、はい、だからもう15メートルのところに150キロ以上の打球が飛んできた、はい、やっぱこうちゃんと構えられるやつだったらいいけど、はい、ちょっとバランス崩したら本当に取れないから。確かに。だって構えてるバッターでもデッドボール食らうぐらいじゃないですか、うん、そう考えたらあの投げた後の体勢のピッチャーって、うん、いや確かに無理ですよね。無理。そんなん、いやだから最近見てるのは、はい、こう投げてカーンって打たれて、はい、そこって避けるピッチャーが多い、はい、あいやそれは反応できないもん。確かにね。だから相当危険なことを今やってるっていうことだよ、はいはい、だからまあ記事にあったあの少年野球のね、はい、ボーイズリーグっていうか、はい、まあ公式を使ってるはずなんだけど、はい、やっぱその監督が言うのは正解だよね、はい、いや本当に危ないから。で生実家そのバットで飛ばしてる、はい、少年の時は技術で飛ばさないと、うん、飛ばないから練習をする、はい、力をつけたい、飯を食べる、うん、そういうことになるわけですよ。でも普通に打ってけばさ簡単に飛んでいけば、はい、あこんなもんだと思うよ。
でもプロになって木のバットって本当に芯に捉えないと飛ばないからね。だから勘違いさせるっていうこともあるし、はい、だから子供の成長を考えた時にはもう普通でいいんだよ。普通でこのバットであそこまで飛んだ、はい、でも練習を積み重ねてもっと飛ぶようになったね、ご飯を食べてウエイトするようになってもっと飛ぶようになった、はい、この積み重ねが大事だということだよね。だからそこを勘違いしないでほしいよな、はい、プロってさ、はい、やっぱホームランって花があるじゃない、花形じゃない、はい、なんかこう華やかに見える。そうですね、うん、だからある程度飛んでも仕方ないとは思うけど、はい、でも危険性もいろいろ考えるとやっぱ普通に戻した方がいいと思う。あー、なるほど、うん、その言い方が軽いからこすられると思うんだよ。ああ、なるほど。あ、そうですねって驚きがないから。そうですね。そう。はい、ありがとうございました。